まっちゃったね。お客さん、これ当分動かないよ。すいません、ここで降ろしてください。今この町にいる何人の人がナナの名前を知っているんだろう。ねえ、ナナ、私たちの出会いを覚えてる？7階出る部屋！でも、エレベーターなくてね。気に入った！ここ気に入った！私！それよかった。どう？気に入った？こんな条件のいい物件はめったに出ないよ。君、すごくラッキーだよ。ねえ、ナナ、夢が叶うことと幸せになることはどうして別物なんだろう。それは未だにわからないよ。あれだけいつも一緒にいたのに、少しもナナのこと分かってなんかいなかった。傷つけていることにさえ気づかなかった。ねえナナ、私を許して。ねえハチ、これ何？短冊だよ、しんちゃん。お前そんなことも知らないのかよ。お願い事を書いて笹に飾るんだよ。ペンはペン、ペン、ペン。ペン、はい。あ、ありがとう。これ青。あたしはピンク。打倒トラです。ノブ、それは願い事じゃなくて決意だろ。あ、そっか。ナナさんが携帯買いますように。ていうかさ、いい加減エアコン買えよ。私は早く幸せが欲しい。っていうか、彼氏が。匠のことは諦めろ。女癖悪いらしいぞ。あっ、匠のせい。
くれたのにサインもらうの忘れちゃったよ。そういうレベルの話かよ。レンに頼んでやっから。本当に約束だよ。お安いご用だ。ヤス、あんた書かないの？俺はいいよ。次のライブのことで頭がいっぱいだ。は？対バンの話が来てる。この前のライブイベント評判良かったからまたやんないかって。やるやる、絶対やる。ねえナナ。ほほー。打倒トラネス。なんかすげえ熱くなってきた。なあ、熱いだろ？え？なあ。本当熱いですよ、この部屋。うん、間違いない。分かったよ。あっ、痛っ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 痛その夜、東京の空は雲に邪魔されて天の川は見れなかった。だけど私たちは夜更けまではしゃいだ。ただ願うだけでは夢は叶わないことくらいもう分かっていたけど、あの頃の私は夢が一つ叶うごとに幸せになっていける気がしていた。風邪か。こんなひどい時に無理して来なくていいのに。っていうかずっと来なくていいから。自分の甘さを思い知った。さようなら。たった一つでいい。ナナみたいに夢中になって走り出せるものが私にもあればいいのに。もしもし、ルナちゃん。俺、タクミ。この前ごめんね。いろいろごちそうになったのに、急に仕事で帰っちゃって。ちゃんとお礼言わなきゃと思ってさ、例に番号教えてもらったんだ。いえ、こちらこそ、大したおごめんもできませんね。で、そんなとこで何してんの？側ベンツのよく見えない。でかいから目立つと思うんだけど。
おいでよ、二人で飯でも食いに行こうよ。はい。あの頃の空っぽの私には、ナナを取り巻く世界のすべてがみんな眩しく輝いて見えた。誰でもよかったわけじゃないの。同じ光の中にいたかったの。そんなに緊張しないでよ。あ、はい、すいません。でも、どうしていいか。でもこんな形でいきなり会えるとは夢にも思わなかったよ。それはこっちのセリフです。また会えるといいなとは思ってたけど。そんなバカな。出なきゃ電話なんかしないって。匠のことは諦めろ。女癖悪いらしいぞ。何これ、広い、すごいお城みたい。もしかしてこれスイートルーム？何でも好きなの頼んでいいよ。え？あ、私ルームサービスで憧れてたんです。すごい。おいしい。でも俺的には奈々ちゃんの作った飯の方がうまいけどね。そんなバカな。ツアー中って外食ばっかでうんざりなんだよ。あ、そうだ、ツアー終わったら真っ先に会いに行くからさ、また飯作って食わせてよ。大丈夫、覚悟はできている。ほんのしばらく夢が見たいだけ。本気になったりしない。もしもし。おい、ハチ公、こんな時間までどこうろついてんの？ナナ、のっせえから心配すんじゃん。あ、ごめん、今友達ん家で泊まってくかも。ん？もしかして男？違うよ、純ちゃん家だよ。冗談だよ、ムキになんなよ。じゃあ純子によろしくな。うん。ナナには言えない。
知られたくない。ねえナナ、本当は私全然大丈夫じゃない。だけど今さら逃げ出すなんてできないし、愛してほしいなんてとても言えない。ダメだ、また傷だらけになるかもしれない。ツアーの最終日は今度の東京公演。チケットは持ってないからご飯を作って家で待ってる。ちょっとだけ期待して待ってるよ。すっげーうまそう。っておい、誰が食うんだこんなに。軽く5人前はあるぞ。だってライブの後ならお腹も空くだろうし。何時頃来るかな、あれ。え、来んの、あいつ。来ないの。来ないんじゃない、そんな約束してないし。絶対来るよ、今日でツアー終わりだし、ライブの後真っ先に奈々に会いに来るんじゃないの。今日は夜中まで打ち上げだろうし、それどころじゃないと思うけど。そんな、そんながっかりすんなよ。レンにはまた遊びに来てもらうよう言っとくから。なんなら匠も誘ってもらって。いい、大丈夫、気にしないで。よし、食えるだけ食ってやる。ざまあみろ、レンのやつ、こんなごちそう食い逃して。ほんと最高した。お疲れした。Everyone, thank you so much for all of your love and support. Yeah. 乾杯。寄ってください。はい、はい、チーズ。はい、もう一枚お願いします。ジントニック。飲むさ、飲みすぎ。来るんじゃなかったよ、人のバンドの打ち上げなんか。
ラネスの今回のアルバムって匠さんがプロデュースもやったんでしょ。まあね、道理でファーストより数倍かっこいいんだ。お、かわいいなお前。でも全てはレンの曲があってこそだから。だってさ、俺にも一枚ちょうだい。名前入れる？ハチ公。ハチ？匠さんこの間会ったでしょ、麻雀大会の時に。小松菜奈。ああ、菜奈ちゃんね。いらないんじゃない今更さんなんて。いや、ずっと欲しがってたし。いらねえだろ、この前やったし。はい。待て、お前やったって何？あれは俺の女の大事なダチだ。ちょっとはわきまえろ。別に無理やりやったわけじゃねえよ、合意の上でだ。ちょっと待てよ。喧嘩なら外で買うよ。ツアースタッフのため打ち上げだ。ぶち壊すな。ノブ、入り。匠さん、お疲れ様。切れるな。お前が悪い。おかげで大事な用思い出したよ。俺も帰る。まずいよ、匠。これから三次会も。勝手にやってろ。ハチ公、取り返しなよ。ノブさんハチのこと好きなんでしょ。どうしようもねえだろ、ハチはあいつを好きなんだからさ。つい出来心でやっちゃっただけですよ。ハチは、ハチはそんな女じゃねえよ。絶対巧みなやつが適当なこと言ってハチは騙されてんだよ。そうかな、そこまでバカじゃないと思うけど。純粋なんだよ、めちゃめちゃ素直だし。ハチは彼氏と別れて寂しかったんじゃないかな。なのにノブさんぼやぼやしてるから。絶対あの男だけは許せねえ。
今何時だと思ってんだ。もう4時だぞ。ななちゃんと喧嘩でもしたか。ねえ、彼氏とかいないの？いません。そう、よかった。ナナちゃん可愛いしモテそうだよね。まさか、たくみさんこそ。さんはいらないって。たくみこそモテるから彼女いっぱいいるんでしょ。もう全然ダメ、寂しい人生だよ。嘘、そんなわけないもん。つうか俺さ、仕事最優先で強い女ほったらかしにしちゃうし、約束守れないこと多いし、一人として続かないんだよね。忙しい仕事なんだからしょうがないのに。そんな理解のあること言ってくれんの奈々ちゃんだけだよ。だって私は匠のファンである前にトラネスのファンですから。女より仕事してください。本当に可愛いね。ずっと俺のものでいてよ。私はハチの味方だし、応援してあげたいんだよ。でもよりによってなんで匠なの？なんで私の大事なもんはみんなトラネスに取られちゃうんだよ。レンもハチ公も。その続きはレンに聞いてもらえ。何すんだよ。いつまでもくよくよしてる場合じゃない。今日から禁煙しろ。俺も辞める。新発売の三味餃子です。ぜひお試しください。一つのパックでエビ、ニラ、お肉など3つの味がお楽しみいただけます。ぜひご試食ください。お試しください。スカウト？スカウト？うん。スカウト？ああ。ちょっと待って。落ち着こ。落ち着こ。落ち着こうな。落ち着くのはてめえだ。実は何気にデモテープとライブビデオをレコード会社にばらまいたんだ。うん。そしたら一社引っかかって連絡があって。ガイアレコード、業界最大手。すごいとこじゃん。デビューできんの？とりあえずガイアの人が次のライブ見に来るっつってて、その出来が良かったら話本格的に進めてもらえるみたい。それなら絶対大丈夫だよ。ブラストは生ライブが断然すごいもん。だろ。もう勝ったようなもんよ。あのさ、ナナ、トラネスの最終公演の日、夜中に匠が来たんだけど。ああ知ってる。つうか見ちゃった、ラブラブ。うっかり声かけたのにあんた全然気づかねえし。
何が？っていうか、びっくりしたでしょ？私何にも話してなかったし。まあ、びっくりはしたけど、謝ることねえじゃん。だって、ラナが気を使って出て行ったの、後になってから分かって。別にいいよ。つうか私さ、しばらくレンとこ行こうと思って。え？レンのとこ行くって？トラネスがオフの間の2週間だけね。こんなのんびりできることをめったにないらしいから、一緒にいようと思ってさ。次の朝、目を覚ますと、もうナナはいなかった。いい眺めだろ。一緒に住む。考えとくよ。じゃあ旅行にでも行くか。暇だし。あんたは暇でも、私は忙しいんだよ。休めよ、バイトなんか。大事なライブ控えて、毎日練習があるんだ。東京にも海はあるんだよね。忘れてたよ。私はナナのいない2週間、バイトを休みなく詰め込んだ。そしてスタジオの練習には欠かさず顔を出した。その間、匠からの連絡は一度もなかった。あ、今度花火やるんだ。うん、近くだね。みんなで行く？うん。もうここでいいよ、すぐそこだし。ごめんね、遠回りなの。どうしたの？ダメだ。何が？いや、もういい。また改めて出直す。え？何それ？だいたい勝てるもんが一個もねえのに無理だ。太刀打ちできねえし。何の話？相談に乗るよ。でもいつか絶対超えてやる。何を？匠。おやすみ。こんばんは、ブラストです。青空の声がする。夜がまた
君たちにはそれが備わってる。演奏も申し分ない。僕は長い間この業界に携わってきたけど、ちょっとこんな興奮したのは久しぶりだな。よっしゃ。オッケー。はいはい、ナナです。ナナ、ライブお疲れ様。こっちはもう家着いたよ。ナナたちはいつ頃来れそう？ごめん、それが行けそうにねえんだ。これからガイアの人と飯食い出ることになっちゃって。もしかして打ち上げの準備しちゃった？ううん、まだ。今帰ったとこだし。ほんとごめん。こっちのことは気にせず行ってきて。ナナが私との約束よりレコード会社との話を優先するのは当然で、私との暮らしよりレンといることを選ぶのも当然だ。全部納得はいく。でもそれなら私はもういらないじゃない。ずっと連絡の来ない匠に、時々私はほんの短いメールを送った。だけど返事が来ることは一度もなかった。今日は本当にありがとうございました。あ、いやいや、こちらこそ。もう一軒行こうか。ハチコ、明日朝からバイトだって言ってたし、顔見に今夜は帰るよ。おかえり。昨日はごめんね。ナナさんが食べに来いって。すっげえうまいよ。ふねえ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 、いつ頃デビューなの？いやー、そんなトントン拍子にいかないでしょ。とにかく曲書いて、
売りゃいいんだろ。ん、今のお前に売れ線の曲が次々かけるとは思えねえんだけど。いや、そんなことないよ、かけるよ。ていうかすでにかけてるよ。ノブが上京してきた日ラジカセに入れてきた曲、私はあの曲が世界で一番好き。別にお世辞で言ってるんじゃないよ、初めて聴いた時から好きだったもん、感動したもん、かっこよくて鳥肌立った。売れないわけないよ。 あのさハチ、もういいよ。 ありがとう。そういえば飲み物が全然ないですね。誰か買ってきてくれないかな。お前自分で行けよ。あ、気づかなくてごめんね。私行ってくる。一人で行かせちゃ危ないですよ、のぶさん。あ、うん、好きだ。今さらこんなこと言い出してもただの悪あがきなのは分かってる。お前と匠のことは知ってるから。あいつに惚れてるんだろ。ハチ公は今買い出し行ってる。なんだよもう、せっかくバイト早く終わらせてきたのに。しばらく戻ってこないかも。なんで？ノブさんと二人で行かせたから。そうか、でかしたぞシン。私本当は匠のこと誰にも知られたくなかった。そしたら何にもなかったふりして今まで通りで。そんなずるいことばっかり考えてる。幻滅したでしょ。いや、嬉しいけど。俺はお前のことどうすりゃ諦めがつくのか分かんねえから。私、俺にはお前を力ずくで奪うなんてできねえよ。お前絶対俺と匠の板挟みになって苦しむから。お前優しいし情にもろいし、俺はどう頑張っても匠に勝てねえから。そんなことないよ、私は。でもお前がそれでもあいつと別れて俺の女になるって言うなら、俺は意地でもお前を幸せにしてやる。匠と別れて気持ちにケリがついたら俺んとこ来てよ。信じて待ってる。
もしもし。ああ、話って何？どうした？何かあった？あの、今から会って話せないかな。悪い、今ミックスの最中でさ。ごめんね、仕事中に。電話じゃまずい話？しばらくスケジュールぎっちりでちょっと予定立たないんだけど。そうなんだ。どうしよう。何？まさかガキでもできた？え？いや、違うよ。違うのね。よかった、ビビらせんなよ。俺こう見えてデリケートなんだから。悪い、もう切るね。時間できたら連絡するから。しなくていい。は？しなくていい。っていうかもうしてこないで。さよなら。言えた、言えたじゃん。私これで終わったんだ。やっと目が覚めたよ。来ちゃった。え？ごめんね、仕事中に。ナナに教えてもらったの、バイト先。ちなみに今日は何時上がり？ああ、9時だけど。そっか、じゃあそれまで隣のカフェで待っとくね。え、ちょっと待って。ダメだって。なんで？言ったろう、昨日ちゃんと蹴りつけてから来いって。着いたから来たんだけど。早えよ。これでも今日一日すっごく我慢して、まるで一日が一年のように長くて。一年のようでも一日は一日だよ。うん、うん、もう一日我慢してみる。もういい。肉じゃがとかできる？超得意。おはよう。ナナ、こっち帰ってたんだ。レンは？今仕事忙しくてほとんど家にいないから。あんたこそ誰といたの？あ、そうだ、昨日ノブのバイト先分かった？ありがとう。あ、ちょっと急ぎの用があって。気が合うでしょ、あんたたち。あいつは昔から素直で純粋でまっすぐだから、あんたと同じ価値観で話せるでしょ。
私ラブのこと私ラブのことめちゃめちゃ好きになったみたい。当然じゃない？それでは続いて台風情報です。大型で非常に強い台風11号は関東地方に上陸した今でも依然勢力は衰えておらず、1時間におよそ55キロの速さで北上を続けており、8だ、はい、風速45メートル以上の、あ、もしもし、ノブオ、何やってんだよ、今すぐ来い、7時に八子を迎えに来る約束だろ。だって出れねえよこの暴風じゃ、どうせ花火大会は中止だろ。見たくないの？ハチ子の浴衣姿、花呪文よ。花火買ってきたから。私が去ったら河原でやろうね。なんでお前がついてくんだよ。すぐ濡れだね。すっげえ雨だった。ハチはうちのバンドにとっちゃマドンナみたいな存在で、ハチがそこで笑っているだけで場は華やいで、スタジオでもライブでもみんな活気づいた。それはどんな腕の立つ新メンバーが加わるより意味のあることに思えた。気づいちゃいないだろうね、自分の一挙一動が今や台風並みの勢力で私の気持ちをかき乱してるよ。私はまるで初めて恋を知った少年のようだった。その頃私は週の半分くらいを蓮の部屋で過ごしていたけど、会えるのはほんの束の間で、お互いのことを話す時間はほとんどなかった。でもそれでいいと思っていた。気まずくなる余計な話までしなくて済んだから。
してこのお鍋で温めるね。で少なくなってきたら1パックずつ補充してください。1パックずつ聞いてる。でご飯はこの通り炊き上がってます。いい香り、ほらいい香り。ちょっと、いや、小松さん、ちょっと小松さん、ご解任ですね。この黒い小さな丸が赤ちゃんの入っている袋、その中に見える小さな点があなたの赤ちゃんですよ。出産を希望する場合は2週間後に再び検診に来てください。中絶する場合は1日も早い方が体のためにいいですよ。写真を持ち帰られますか？俺、ねえナナ、開けて。お願い、開けて。やばい、人が来る。何しに来たの？帰って。シャレになってねえよ。座り。匠が責任感じることないから、私がバカなんだし、もしかしたら彼氏の子かもしれないし、帰って、もう来ないで。彼氏って呼ぶ？分かった。
匠、何してるの？電話？待って、ノブには言わないで。お、ハジ？ん？もしもし。あ、ノブ、匠だけど。おい、聞こえてる？はい。ナナにガキができた。どっちの子だか知らないけど、ナナが産みたいんなら俺は認知して面倒見てやろうと思うんだけど。お前はどう思う？何黙ってんの？なんとか言えよ。どうしたの？もしもし、ハチ子？ナナちゃん。ちょうどよかった。今からノブ連れてこっちに来てくんない？電話じゃ拉致が開かない。なんであんたがハチ子の携帯からかけてんだよ。ちょっと借りてんだよ。今お前ん家に来てる。何しに来てんだよ。人の女にちょっかい出してんじゃねえよ。ハチは今ノブと付き合ってんだから。知ってるけど、人の女に手出したのはそっちだろ。ハチはいるよ。変われ。あんたじゃ話になんない。ナナちゃんが変われって。なんか話せる状態じゃないみたい。何したんだてめえ。とにかく今すぐ行くから。ああ、じゃあさ、ついでにグレープフルーツとガス入れの水買ってきてくんない？は？絞って飲ますんだよ。つわりがひどくて相当辛そうだから、よろしくな。つわり？そんなに思い詰めんなって。流産でもしたら大変だぞ。立てる？頼りないよね、ナナは。もう二十歳なのに。
定職にはつかねえし、寂しいとすぐ男とやっちゃうし、挙句の果てにガキまでできてどうしようもねえな。親が泣くよ。まあ俺が言うなって感じだけどね。父親が誰でも母親は間違いなくお前なんだから、しっかりしろな。あれ一人、奈々ちゃんは知らねえよ。じゃあ俺は一旦外すよ。三人で仲良く相談する話でもないし。選ぶのは奈々だ。父親は二人もいらねえだろ。ナナ、子供ができたって本当？なあ、ちゃんとお前の口から聞きてんだ。俺の子かもしんねえし、お前が匠と切れたばかりだったのは俺だって知ってんだし。ごめんなさい。なんで謝んだよ。切れてなかったのかよ、あいつと。おい、こっち向いてくれよ。なあ、俺とは向き合えねえのかよ。弁解してくれよ、頼むから。全部信じるから、嘘でも。
んと否認してたって。もうわけわかんねえよ。私おかしい。普通は友達ならこういう時どうすんの？私アチと普通の友達になりたいのに。あんたタバコ？私は本当はナナやノブが思ってるほど純粋じゃない。でも匠だけがこんなどうしようもなく空っぽな私を知っている。許してくれる。自分の子供がお腹にいるんだって分かって、とにかくしっかりしなきゃって思った。おろして何事もなかったようになんて絶対したくない。俺今日からレコーディングでさ、1週間缶詰になっちゃうから、その前に決意のほどを聞かせてくんない？このままじゃ落ち着かなくて仕事になんねえよ。子供は産んで育てたい。匠の子として産んで育てたいと思ってる。迷惑じゃなければ。結婚するか？だって隠し子はまずいだろ。世間にバレても結婚していれば問題ないし、相手が一般人ならマスコミもそんなに騒がないしさ。やだ。
帰り。大事な話があるんだけど。結婚することにしたから、俺たち。とりあえず早いとこ新居を見つけて、こいつ引っ越しさせるから。悪いけどさ、お前は新しいルームメイト探してくんない？ちょうどよかったよ。どうせ私もレンとこ引っ越すつもりだったし。いや待て、お前もう少しレンの立場ってもん考えてよ。は？お前ら二人の関係は過去から全部洗われたら面白おかしく脚色して記事にするには絶好のネタだ。だいたいお前だってデビュー前にそんな形で注目浴びんのは不本意だろ。不本意どころじゃねえ、そんなの真っ平ごめんだ。だったら慎重に行動しろ。別に会うなとは言わねえから。分かった、気をつけるよ。話はそれだけ。帰るよ。あとは事務所のやつに頼むから、気に入ったのがあれば決めていいよ。え？早く引っ越したいだろう。奈々ちゃんと顔合わせづらいだろうし。顔色良くなったね。吐きは収まった？うん、ありがとう。お前は何にも心配しなくていいから。なんで使わないの？いちごのグラス。使わなきゃ意味ねえじゃん。だってお揃いが壊れたら悲しいもん。綺麗に重なった。もう悲しくない。
ノブさん、新曲は？ああ珍しくスランプ。ハチに慰めてもらいなよ。お前どこに逃げてたんだよ。ハチがこんな大事な時に。冷たすぎるよ。今朝帰ったらハチ子、私の前で何も一言も喋らなかった。全部匠に喋らせて。なんて？いいから話せよ。もう何があっても驚かねえから。結婚するって。驚いてるじゃねえか。驚くだろ。わけわかんねえよな。ごめんノブ。いや、うん、もう昨日で終わったなって思ったし。でもさ、俺当事者なのになんで蚊帳の外なんだ。あいつにとって俺ってそんな頼りない存在だったのかな。泣いていいぞ信夫。あたしの胸で。何すんだよ。今さら照れるな。あたしとあんたの仲じゃねえか。つかい人が見てるし。それがどうした。私はあんたに出会うまで人間なんか大っ嫌いだったけど、あんたと出会って初めて世の中捨てたもんじゃねえと思ったんだ。あんたは頼りなくなんかないよ。ママ、女に振られたぐらいでいじけるのよ。腕が首に刺さってる。もしもし、レン。実は今ナナが家に来てるんだけど、練習の後飲んでたら一人で酔っ払っちゃってさ、全然起きねえの。今から来れない。分かった、じゃあ迎えに行くよ。うん、悪い。お、起きた。おい、どこ行くんだよ。今からレンが迎えに来てくれるって。パパラッチに狙われてんだよ。しばらく会わないって伝えて。は？おい、ちょっと待てよ。ナナ、待てって。
ハチ、ハチ公いねえの？ナナはもう私を許してはくれないと思うけど、ナナと暮らした半年間のこと、私は絶対に生涯忘れません。一日も早くメジャーデビューして、いっぱいテレビに出て、いっぱい歌う姿を見せてください。私は誰に恋をしていても、私にとってのヒーローはナナだけだよ。今でもこれからもずっと。小松ナナ。ナナ、何をそんなに悲しんでる？これは別れの手紙じゃなくて熱烈ラブレターだ。会いに行ってやれよ、ハチ子に。泣いて喜ぶ顔が見たいだろう。なんで私が行かなきゃなんねんだよ、理不尽だ。ヒーローとはそういうもんだ。訪問先ガラスなんで、帰ってきたらこれ渡してもらうことできますか？はい、どちら様宛てですか？一ノ瀬匠さんと同居してる小松奈々宛てに。申し訳ありませんが、そのような居住者はおりませんが。そんなわけねえよ、トランスの匠が女と住んでんだろ。隠さなくても知ってんだよ、知り合いなんだから。申し訳ありません、お引き取り願えますか？ごめんね、別に用事じゃないんだけどさ、花火の日以来だし元気かなと思って。楽しかったね、花火。今年の夏は短冊に願い事書いたり、いろいろ楽しかったな。楽しかったね。また一緒にやろうよ、花火。まだコンビニに売ってるかな。ごめんね、しんちゃん。私は裏切り者だから。みんなに合わす顔がないの。僕は何があってもハチの味方だよ。
今使ってる？ごめんね、おやすみ。明日バイトの帰りにまた来ればいい。別にこのまま一生会えないわけじゃない。明日がある。何朝っぱらから自分のビデオ見てんだよ。僕らがテレビに出てるんですよ。ん？おはようございます。モーニングセブンの時間です。いきなりですが注目のニュースが飛び込んできました。人気バンドトラップネストのギタリスト蓮の熱愛が発覚しました。お相手の女性は蓮の元バンド仲間でインディーズ界のカリスマブラックストーンズのボーカルナナ。今日はこの2人について全力を挙げてお伝えしていきたいと思います。ゲストには芸能評論家の木内博之さん、音楽評論家である。何を朝から騒いでんの。もともと蓮が地元で結成したバンドだそうですが、いやでも蓮はね、プロデュースがメジャーデビューする直前に引き抜かれて、あの子ナナの同居人の二人は一旦その破局を迎えたそうです。ああ、こういった行為で結果的に得をするのはナナの方ですよね。つまり売名行為とも考えられるんじゃないでしょうか。嘘だよそんなの。そうなりますけどね、ナナの性格からしても十分ありえます。それを狙っているとしたらナナからでしょうね。そんなことしなくたって彼らはインディーズの世界ではかなり有名だった。はい、手にこんなことが起こる前に、ああ見てるよ。あれだけ気をつけろって言ったのに、めんどくせえ騒ぎ起こしやがって。めんどくさいって何？ひどいよ。部外者は黙ってろ。下手に動くな。はい、こちらブラストのナナの自宅前からです。現在ナナは自分の部屋にいるという情報が入っておりますが、表には出てきておりません。はい、どちら様？大崎奈々さんですね。本庄蓮さんとの交際についてお伺いしたいんですけど。見ましたけど。どうしてこういうことになってんだか。とりあえず荷物まとめてくれ。騒ぎが落ち着くまでホテルに隠れててもらう。ナナさん、ナナさん、話聞かせてくれたらフォローの記事書いてあげるよ。中まで入ってくんな。チェ、あんたブラックストーンズの？今のことは記事に書かせてもらうからな。
大丈夫か？何格好つけてんだよ。エベンの立場も考えろ。いいんだよ、これで心置きなく爆地が打てる。ハチ公見てなよ。あんたの望みは絶対叶えてやるから。奈々さんとはどういうご関係ですか？レンさん一言。ファンの方々に何か一言ありませんか、レンさん。わかりました。はい。早速レコーディングの話が来たよ。話題性だけで金になると踏んだんですね。でも無理することはね。やる気になれなきゃ、契約書にサインしなければいいだけの話だ。何言ってんだよ。やるしかねえだろ。もうくだらねえプライドは捨てたよ。こうなったら本庄蓮をとことん利用させてもらう。どんな手を使ってもこの世界でのし上がって誰もなめた口聞けないぐらいの大物になってやる。俺はやだ。こんな騒ぎに便乗して売り出されてもただの祭り上げじゃねえか。そんな会社からデビューしたくねえよ。ただガイアは乗り気にさえなりゃ半端じゃない額の予算を回してくれる。メジャーでやるからには制作費や宣伝費をなるだけ多く出してくれるところと組むのは得策だ。まあいろいろ納得いかねえこともあるだろうけど。俺はここんとこ納得いかねえことばっかりの人生だよ。だったらわかんだろ。世の中必ずしも正義が勝つようにはできてねえんだよ。負けたくねえならしたたかになれ。それが嫌なら寺島旅館に帰れ。Going to the UK should be fun. I wonder how Stella's doing. Who is Stella? Takumi の現地妻。で、そこは日本語か。ということで、レンからは言葉がもらえませんでした。もうすぐゲートに入ってしまいますので、我々としてはここまでです。そうですか。何か聞きたかったですね。そうですね。Takumi。ああ、俺明日からイギリスに行くことになったからホテルの番号メールに入れとくね。明日から？いつまで？半月ぐらい。半月も？まあその間里帰りでもすれば、つうか子育ても実家でした方が子供のためにもいいかも。それは嫌。私は自分の家庭を持ちたいの。うん、何があろうと子供と匠と三人で幸せを築いていくって決めたんだから。分かった。ちゃんとイギリス土産も買ってきてやるから。何が欲しい？ダイヤの指輪。そういやまだ買ってなかったな、婚約指輪。何号？7号。了解。
ごい飲む。ここなくなるの。あーごめん切っちゃった。早く言えよそういうことは。ちょっと聞いてくれるかな。今日のレコーディングは中止、急遽ミーティングに変更。来月10日から都内5カ所でゲリラライブをやることになったぞ。行くぞ。ハマっちゃったね。お客さん、これ当分動かないよ。すいません、ここで降ろしてください。
野さん、準備 OK っすよ。了解、すぐに出る。よし、行くぞ。よっしゃ、好き放題暴れてこい。そこが一番安全な特等席だよ。あんたのお腹の子にも私の歌は聞こえるのかな。どんな逆流にも踏ん張り続けることが人生なんだと私は思ってたけど、
流されて生きるのはそんなにバカなことじゃないよ。前へ進めるなら。あの頃、世間を騒がせた二大バンドの売上記録は今も誰にも破られていない。今は妊娠14週目ですね。赤ちゃん順調に育ってますよ。僕は何があってもハチの味方だよ。何？シンから。ハチ子のメールを転送してきた。お前に読んでほしいって。今夜、多摩川で夏に台風で流れた花火大会があります。みんなで過ごしたあの夏の日をもう一度取り戻せたらいいなと思わずにはいられません。でもそんなのやっぱり夢だよね。
でっかいダイヤだね。ノブはあんたの幸せを思って身を引いたんだ。あんたが幸せでなきゃあいつが報われねえよ。まあ匠が相手じゃ何かと泣かされることもあるだろうけど、惚れたんだからしょうがねえよな。浮気の一つや二つされたぐらいでめげんじゃねえぞ。気が済むまでぶん殴ってやりゃいいんだよ。うん、そうだね。ありがとう、ナナ。絶対幸せになるから。ねえ、ナナ、夢が叶うことと幸せになることはどうして別物なんだろう。それは未だにわからないよ。でもあの夜誓った思いは今もこの胸にあるよ。私たちが描いていた夢の輝きは忘れない。またひとひら花びらがちぎれる。風を止める力はない。向こう岸で泣き崩れる君に、せめてもの花向けになれ。あの日の約束は忘れて。乗り過ごした愛がなぜこんなに全て引き裂く。また一筋星屑が流れる。時を止める力なんてないから、祈りを捧げなよ。一つでいいよ。自分の幸せを願えばいいよ。同じ色の痛みを許し合って、違う色の過ちを責めた。同じ色の明かりを灯し合って、違う色の扉を隠した。今君のためにで損ねた愛が、なぜこんなに全て狂わす。もう一割来そうな間近で、傷をかばう傘なんてないから、出口を見つけなよ。一つでいいよ。自分の幸せ
また出会えたらやり直せるかな、続きはあるの、リセットできない時間に追い越されてしまう。